きますよ。あ、ほら変わったの分かった。あ、やばい、コンタクト取れちゃった。コンタクト取れちゃった。助けて助けて、コンタクト取れてちょっと。まあ、一旦飲んだだけなんですけど、知ってる、できました、見てました。ここからはですね、作って遊ぼうのコーナーになります。まずはのよなが大好き。え、それめっちゃ好き。え、あんたも好きなの？うん、チョコレートのやつでしょ、チョコバナナでしょ。チョコ、え、あんたも好きなの？後ろのパッケージ見て5秒で分かった。え、私さ、あなたさ、好き嫌いが多いからさ、これ嫌いかと思ってこれにしないの。あんたはネルネルネルで買ってきてあげたんだけど。ありがとう。じゃあネルネルネルでいい？ネオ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 でいいみたいな。じゃあほのぼのはネルネルネルで。それなんかね、ちょっと甘くて本当にほんのり。そう、これめっちゃ美味しいですよ。食レポで使いやすいよね、ほんのり。あとはこれ飲んでみたいなと思って、青い茶。え、これほのぼのも飲めるやつ？飲んでいいや、でもめっちゃ葉っぱです。ここから作り系なので、机出しません。はい、そしてカメラチェンジ。これバタフライ PC を 100% って書いてある。バタフライ、バタフライってさ、蝶々じゃない？こう見た感じ、まあ絶対お花なんだよ。どうして？待って、何入ってる？あ、これあれだ、これラムネやレモンなどを加えると色が変わるやつだ。あ、あれだよ、あんた、あのジアレイのさ、入れ入れたら買えるやつあんじゃん。家入れたら、うん。あの、レモンとか入れたら買えるやつあんじゃん。それだよ、はい、ほー。え、紫になったりしてるやつでしょ。レモンうちないっけ？探してくる。いってらっしゃーい。いらっしゃいませ。ノエロのお料理クッキング。イエーイ。じゃあ、こちらの方飲んだけど、思います。ほぼ、これジアレイさ、どういう味するこれ。酸っぱい、甘い、しょっぱい。ジアレイだっけ？はい、作っていきます。おお、何本か入ってるんだ。匂い嗅いでみます。私苦手か好きか。はー、なんか昆布みたいな匂いするな、これ。あ、本当は昆布。2個入ってる。2個は入れないよ。入れないんだ。これ私は1分ぐらいでもう出しちゃう。出しちゃう。ダージリンティーは。はい、ではお湯の方つきます。はい、よいしょー。すごい、ブルー。あ、ブルー。あー、ホワイトブルー。あの、クリアブルー。おーいえ。どれくらいかすとも言ってください。はい、どんどこどんどんどんどこどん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 どこどん。多分さ、これさ、もうさ、絶対さ、もう一個使わないと思うからさ、もう一個いるよ。ねえねえ、いじんないよね、小学生。見てください、めちゃめちゃブルー。やばくない？宇宙みたい。うわ、ブルー。クリアじゃん。黒じゃん。え、黒いお茶すごいで、これ蒸気なんで、こう肌の治安が良くなるように。すっごい、これやば。え、匂い嗅ぎたい。でも多分こういうのに入れたら大丈夫だって。匂い無理かも。え、私ちょっとパスしとくわ、とりあえず。なんかさ、なんか昆布みたい。昆布なんだって、ほんと匂いが。あとで、マミコと逃げるんですか？はい、逃げちゃいます。たぶん、ほのほのと氷入れてくる。あ、薄めたいのね、濃すぎた。ちょい、さ、レモンも取ってきてくる。あ、いいよ、うちレモンいっぱい食べよう。はい。あ、これ踏みつぶしちゃった、ごめん。ねえ、水踏みつぶしたの。あの人さ、結構さ、動画のさ、この端っかになんかすごいハプニング起こすんだよね、面白いことするのに。動画の中でやるよって思いまーす。でも結構見るよね、あのレモン入れたら色変わるやつ。ダイソーに売ってるんだね。しかも2個入ってたよ。で、しかもこの量、こんないっぱい量できるってことはさ、そういうことだよね。ついてみまーす。いくよ。タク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 タタタタカタカタタカタカタ。はー、真っ黒ジュース完成です。青というよりも、いや、もう黒だよね。まあ色が変わるのを、まあ伝えられるかなと思ってる。いや、最近のような紫がめちゃめちゃ多いですね。スマホケースも紫にしちゃって、あと筆箱も今紫だし、今食べてるタブレットも紫色。ただいま戻りました。いらっしゃいませ。うわ、氷の量パナマックスじゃん。入れるよ。食べてきてるよね、小氷。いいよ。あー、でもあなたの方の紫ってわかるわ、青だ。いや、おかしい、おかしい。あー、すっごい青だ。ストップ。すごい、見て、やっぱ色がさ、青だね。氷入れるの正解だったわ。だってうちもう真っ黒だもん。
これにレモンを入れると。そうですね、とりあえずじゃあ生の味を楽しみます。いやあんたそこ余ってるんで、ノエルもう一杯持ってきます。では余った分も入れていきたいと思います。はい、よいしょすっごい綺麗なブルー、海みたいですね。お嬢様ありがとうございます。なんかこれマミコがガムシロップ入れた方が美味しいんじゃないっていう提案をいただきまして、ガムシロップほのぼのが2個でないのが1個だもんね。そうなんですか。でサドラー、あ、そうです、3つあるんですけど1人1個じゃないんですか。私甘いの好き。マドラーちゃんです。まずはちょっと普通に飲んでみます。美味しくない。飲んでみるね。昆布、昆布、いや一緒に、せーの、昆布。なんか不思議。とりあえずじゃあシュガーシロップ入れてみよう。これはお店屋さんの絶対ガムシロップかなんか入れてる。あ、しかも多分なんか入れてるジュース、絶対入れてる。こんなまずく、いやちょっと私分量が違ったのかもしれないけど、こんなだってあれだもんね。入れちゃおう。あ、入れちゃった。あ、なんかさちょっとさ、あ、待って、紫、ちょっと紫になったんだけど。え、もう一個入れてみるね。実験だからの遊びじゃないの。当たり前です。待って、なんかついてるかなと思ったら、私の服に。あんたの服じゃないもんこれ、みんなの服だもん。しかも紫に紫だから別に大丈夫だと思う。入れるよ、みんな見てて。うん、あ、ちょっと色がね、危ない、なんかプロンプロンなんだけど、下側がねこっちから見たらそうなんだよ。動画で見たら伝わんないか。伝わんないや。 YouTube あるあるよね。あ、匂いと。ティッシュ。ちょっと氷見たらわかる、紫。私がわかりやすいように入れます。ちょっと私いきます。昆布が甘くなった昆布が甘くなった味って、スタッカーがすごい変わるんですよ。わかるかな。なんか砂糖飲んでるみたい。全然わかんないよね。でもなんかうちがこれ飲んだ時酸っぱかった気がする。それレモン入ってるから。わかるかな、わかんない、これ伝わんない。昆布飲みます。苦手。いや、まずくはないんだけど。私レモン入れたい。もうさ、私がこうやろうってしてるのに全部進めてくよね。入れてみるよ。いけんだけど。いくよ、混ぜたらかわいい。はい、レモン汁絞りまーす。さあ、はい、混ぜて。あ、痛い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 。おお。全然伝わんない。あ、でも全然わかるわ。え、ちょっとさ、手痛いからさ、あの、何ですか、手痛いから何ですか。ティッシュ。手痛いから何ですか。何なのと比べたらめっちゃわかるわ。紫色になってる。もっと私は多分1個で変わんなかったから。そうなんだよね。2個入れます。いくよ。飛びました、ごめんなさい、私下手くそなんですね。いきますよ。あ、ほら変わったの分かった。めっちゃ紫になった。じゃあ飲んでみよう、この昆布がどんな味になるのか。あ、レモンだ。あ、レモンジュースだ。美味しい、美味しい。あ、レモンだ。うん、ね、レモンジュース。今までのあのガルムシロップとかな。ガルムシロップどうなったってなる。分かった、これはみんなレモネードみたいな感じで。レモネードみたいな感じ、レモネードみたいな感じで多分みんな販売してるんだろうね。あの、本当に味がないんですよ、なんも。だからガムシロップ込みで多分もう商品として出して、レモンを入れて色を変えるのがインスタ映えで、でなおかつレモンを入れないと普通の甘い水なんだけど、レモン入れたらレモネードになるよっていうジュースだと思う。しかもさ、うちらさガチレモネードじゃない。これすごくない、かっこよくない、なんか折れてんだけど。ごめんなさい。なんなんだ、ごくごくを。レモンを入れないと、ライムやレモンって書いてあるから、ライムでもライムは。ライム、ライムって何？苦手。あれ？スライム。ということで、じゃあこちらの色の変わる水は以上でございました。お茶だよ。すいません、お茶は以上です。では次行きましょう。あ、降ってきた。もう一回、もう一回。続いてこちらの作って遊ぼうのコーナーやっていと思います。これね、意外とハイチュウみたいな味好き。ルナルナルナを作っていきたいと思います。後ろに説明書が書いてあるので、そこの部分は破らないように。
やめてないよ、大丈夫だよ。何？森で私は作る系女子だから説明しよう。ちょっとブー、中に入っていたものから紹介したいと思います。冬はですね、チョコレートが凍っている場合がありますので、よく揉んでから使いましょう。見て、なるなるなるねくん、かわいいですね。かわいいね。で、私はですね、この白サガがいるんですよね。白サガがいる。はい。あ、これシゴサガって。そうなんです。失礼しました。皆さん、こちらの名前はシゴサガでございます。はい。で、これはすごい簡単ですね。なんかもうハイチュウみたいなのが、バナナハイチュウみたいなのが入ってて。美味しいよ、それ。ね、これ本当美味しい。普通に美味しいから。私、塩菓子って結構苦手系女子なのよ。ねるねるねるね以外は苦手なのよ。なんかさ、アイスクリーム作るやつある。それ、すっごい無理なの。あれ、抹茶好き。抹茶好き。なんか前にさ、なんかさ、塩菓子でなんか作ってなかった、全部。違う YouTuber さん。違う YouTuber さん。なんかそれ見たことある。うちじゃない。夢で見たわ。夢で見た。中に入ってたのは、あ、やるそれ。1番の粉、2番の粉、3番の粉。待って、すごい見たことある、これ。いやー、よく見るわ。いや、そうだ。最後にトレーから三角カップを切り落としてください。うわ、そうだ、みんな1番の粉とかいいんだ。最初、1番の粉。1番の粉と。塩菓子苦手だよってヒント、グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。塩菓子が2日に。でも、結構みんなね、好きって人多いよね、塩菓子。好き。好き？好きよ。水入ります、いっぱい。こちらはですね、生チョコだからさ、絶対美味しい。普通にこのチョコうまい。チョコ？だって生チョコじゃないとこの溶けてないでしょ。絶対ちょっとクリーム入ってる。あ、それな、それな。こちら混ぜていきたいと思います。料理系 YouTuber やりたいなと思ったけど、料理できないから、こういうのでも料理って言うもんね。言わない。こんな感じで青色になりました。ちょっと食べてみます。青だけで食べてきた、初めて見た。美味しい。美味しいんだ。ぶどう味の味がして美味しいんだけど。ぶどう味の味がして美味しい。では、今からやっていきまーす。つまようじが一つしか入ってないのがすごい嫌なんですよね、私ね。甘くて美味しいんだけど。ヤンヤンつけ棒みたいな感じ、これ。ヤンヤンつけ棒ハイチューバージョン。めっちゃ美味しい。私はヤンヤンつけ棒大好きなんだよね。こちらです。完成品。食べます。何色になるんだろう、すごい気になるなー。ほのぼの番組、ねるねるねる作ってみたら一本だね。せーのがさん、はい。いただきます。めっちゃかんきちゃんの動画見れたからね、千代菓子。それだ、この影響だ、それだ。入れます。かんきちゃん今でもめっちゃ見てます。視聴者、視聴者じゃない、視聴者。これ混ぜ続けると膨らむって知ってた？うん。ねるねるねる、1時間ぐらい時まで見たみたいな動画あるよね、ずっと。ねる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 ねつって。今の感想なんですけど、チョコバナナっぽいじゃん？チョコバナナといえばチョコバナナなんだけど、なんかさ、いまいち舌がさ、大人になったのかさ、食べてみていい？舌が大人になったのか。なんかさ、ハイチュウなんだけど、ハイチュウのさ、バナナ味出た？バナナ入ってんのかな、本当に。だよね。バナナキャンディー、バナナ入ってないっていう。前に紹介したじゃん、ユニバーサルのさ、ミニオンのカップラーメン、あれ本当にバナナ入ってるから、バナナの粉入ってると思ったら本当にバナナだったから。いただきます。これやってかないと。あるある。いただきます。学校の帰りとか友達と食べてた気がする、お餅のやつ。うん、わかる。なんか水でお餅を膨らませるみたいな。え、チョコバナナではない。何ですか？じゃあチョコレート。チョコレートつけすぎちゃった。最初めっちゃチョコレートって味するんだけど、後味がバナナの味で。決まった、食レポで。しかもこの丸いたまたま、こうつぶつぶ感の食感を出してくれて、すごく音フェチにもいいし、一口一口噛むことによって味が楽しめるっていう。噛むことによって。ということで、本日も終わりたいと思った。まだ作り終わってない。ねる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 は、まあ、最後までねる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 からねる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 なんですね。レモンまで飲んだじゃん、あれどうでした？美味しかった。ね、美味しいよね。なんだろう、レモン入れないとなんか、うんうん、普通に昆布。レモン入れないで飲んでみたいよってヒートは飲んでみてください。100円で2個入ってます。友達と一緒に飲んでみていかがでしょうか。ちょっともうちょい入れてみるね、化学実験。はい、してカメラバック変わるよ。はい、分離したー。そらせースライムあるあるやんけ。え、なんか水っぽくない？え、なんか水っぽくない？え、でもほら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 、なんか生クリームみたいじゃない？つけるまでちょっとカメラはこのままにするんで、早く食べてもらっていいですか。飴8割ぐらい持ってた今。いただきます。飴は？どうですか？
やばい、コンタクト取れちゃった。コンタクト取れちゃった。助けて、助けて。コンタクト取れてちょっと。あっ、ねえ、ごめん、ごめん、ごめん。すみません、コンタクトが。もう、交換よ。はい、ってことでですね、どの番組あるあるです。本当に、ディズニー1日密着とかやったら、もうすっごい回数取れるから、コンタクト。とりあえずアトラクション1個に1回取れるから。そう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 、本当そのレベル。ってことで、ふうの意外とあのレモンのやつ好きだったかもしれない。はい。この子のどれが美味しかったですか、今日。全部の中で。これ出ましたね、待ってましたよ。ということで、関節照明いいなと思ったヒート、グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。はい、行きますか。はい。じゃあ、大きな声でどうぞ。じゃあ、一緒に言いましょう。せーの、せーで。また今度ダイソーでこういうなんか治療菓子系やってほしいよと思ったヒート思うグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。え、ほのぼの番組で治療菓子やってほしいなと思ったヒート思うグッドボタン、チャンネル登録、コメント欄、あのほのぼの欄のほのぼの欄だって、ほのぼの番組でコメント欄に書いていただければ、あのやりますんで。それではまた次回の動画でお会いしましょう。キャベバイバイちゃん。